今週はですね、カフェの奥に飾ってある棚の紹介をしたいと思います。ここは毎月、テーマを変えて飾るものを変えていこうと思ってます。まず左側はですね、これアンディ・ウォーホルが、エグジビションをイタリアでやった時のポスターになります。こう縦のバージョンが有名なんですけど、横のバージョンもあります。残念ながらこれ版画じゃないのでそんなに貴重ではないんですが、まあ珍しい、柄になってるのでなかなか出てこないんじゃないかなと思います。でこれがですね、最近のお気に入りなんですけど、バットマンリターンズの時の、マックのセットの看板ですね。おそらくマックに入ると上の方にこうプライスタグみたいのがあると思うんですけど、その時の飾ってたものになります。ですので非売品ですね。でこれがですね、実は裏もあって、裏はですね、同じくバットマンのマックのやつなんですけど、これが、バットマンフォーエバーの時ですね。だからなってます、スーパーヒーロー。それでこの、ポスター見た時にですね、何を見てたかというと、これがロビンなんですけど、まあ先週この前の動画でも言いましたけど、これの裏は何になってたのかなと思ってみたらバットマンなんですね。これが裏がロビンだったんだけども、表にしてみたらバットマン写ってましたと。これは、この3つでセットですね。ハンバーガーは食品サンプルなんですけど、ハンバーガーとポテトはなんですけど、これはなかなかいいかなと。でこのポテトのパッケージは本当になかなか出てこないので、すごい貴重だと思いますね。これ未開封だったバルキルマーですね。で未開封っていうか未使用だったので、とか買いました。それからですね、これもすごく気に入ってるんですけど、バットマンリターンズの時のマックのセットですね。これがさっき見せたポスターとあれなんですけど、これがその食品トレーですね。トレーで袋、それからカップでポテトの未使用のポテトの袋になります。でこれがメルカリから買った謎のカップなんです。これも、バットマンリターンズなんですけど、あこれ違いますね。よく見ると89だからバットマンの時ですね。これタコベルって書いてあるんで、タコベルペプシ、それでこれここにはバットマンリターンズって書いてあるんで、ちょっと年代が違ってるので、ちょっとこれはまだ調べる必要がありますね。これはロゴからしてももしかしたら89年の時にコラボしてたものかもしれません。ここの下はですね、今回はここの下はですね、今回はそのハッピーミールということでちょっと倒れちゃったんですけど、ハッピーミールのバットマンですね。ハッピーミールって結構マック系だっていろいろ出るんですけど、ま、バットマン結構いろいろあります。それからここはアニメーテッドシリーズですね。アニメーテッドとかその通常フィギュアの、ちょっと色が面白いやつをやってみますね。これはバットマンなんですけど、要はこういう風にかぶせられるっていうものですね。これもアニメテッドでかっこいいですね。ちょっと色とか、まあ、おもちゃとしてのギミックが面白いので、ちょっとまあ全部集めるのは大変なんですけど、少しおもちゃとして楽しいものはちょっと集めてみようかなと思います。はい、ここもですね、
ハッピーミールのセットですね。これはハッピーミールもので、これが当時の袋になります。日本でもやってほしいですね、こういうのをね。はい、それから上がこれがですね、バットマンのアニメーテッドシリーズでブルース・ウェインから、バットマンになるっていうのをちょっと集めていて、でこれがさっきルーズでもあったんで、ちょっと待ってくださいね。ルーズだとかぶせるとこの状態になるっていう、かっこいいですねこれね。ブルース・ウェインからバットマンということですね。はい、でこれがですね、ブルース2バットマンなんですけど、これがオーストラリア限定らしくて、でどうやらこのグレーのボディですね、グレーのバットマンのカウルとマントとかそういうのが珍しいみたいです。そしてこれが、クイックチェンジブルースウェインとか言ってあるんですね。ウォルマート限定ですね。これもブルースウェインの顔が結構イケメンでかっこいいんですけど、ちょっと見いきますね。はい、いかがでしょうか。かなりかっこいいですね。はい、これも89年とか92年のケナーのやつに似てますね、カウルが。あ、これハスブロって書いてあるんで、そのモールドとかを使ったんですかね。でもラバーだから、どういう経緯でこういうのが作ったのかはちょっとわからないですが、珍しいものになります。続いてこれケナーですね。これもよく見るタイプなんですけど、これ結構人気で何回か出てきますけど、高額になりますね。はい、それからこれがちょっと赤くて可愛いんですけど、アニメイテッドムービー、日本だとね、なかなかバットマンのアニメを見る機会がないんで、なんか昔カートゥーンネットワークとかでやってたみたいなんですけど、これちょっと見たことがなくて、いずれね、そういうプラットフォームとかでやってくれるといいなと思ってます。そしてこれがクライムソーバー、犯罪を解決するってことですかね。これがブルース・ウェインの赤いスーツからのバットマンですね。アンダーカバーブルース・ウェインで、これは黄色いのがあってですね、ブルース・ウェインがランボルギーニかだと思うんですけど、ランボルギーニに乗ってて、それのスーツが黄色いやつがあるんで、それはまだちょっと手に入れてないです。ということでね、ここの棚は、毎月ちょっと変えて、飾るものを変えていこうと思ってるんですけど、5月になったらここはちょっとジムリーのね、バットマンのアメコミを飾ってみたいと思います。ジムリーさんのアメコミはめちゃめちゃ持ってるので、ジムリーさん日本でも人気ですし、バットマンの80周年の時かな、渋谷の点灯式の時にいらっしゃいましたよね。ちょっと僕は会えなかったですけども、ジムリーさんの飾ってみたいと思います。そしてですね、次が実はこのキッチンの裏にもあるんですけど、これはニール・アダムスの有名なコミックですね。ちょっと大きいんですね、リミテッドコレクターズエディション、1974年なんですけど、このバットマンの絵はですね、当時1979年に明治からミニプラモデルとこう消しゴムみたいに出たんですけど、その時のパッケージにもこのデザインを応用されてますし、あとメゴがですね、ポピーが代理でこう販売したメゴの、バットマンのパッケージにもですね、この挿絵は使われてます。はい。
これはですね、これもニール・アダムスなんですけど、両方とも、左が記念すべきバットマン200号ですね。素晴らしいですね。いつもあのお店に来た時お客さんに説明して面白いんですけど、まあ我々はその学校を卒業したら、まあ、いろいろこうさよならといいますか、節目節目があると思うんですけど、このコミックが面白いのは、あのロビンがですね、大学に入るんですね。それで、バット警部から一回卒業するんですね。そうするときにバットマンが、そのウェインマナー、要するにあのビルの方に移動して、このバット警部閉じるっていう時の挿絵らしいんです。それでアルフレッドが泣いていて、であのバット警部は、一回閉じましょうっていうことなんですね。で最後にご紹介するのはこのダークナイトのポスターなんですけど、これはめちゃめちゃ面白いんですね。見てください、歴代新記録樹立ナンバーワン。要するにダークナイトが出た時に、これはおそらく劇場といいますか、どこで配布されてたのかちょっとわかんないんですけど、当時としては、洋画としてはものすごい記録を打ち立てたんですね。ですね、この歴代新記録っていう樹立って入っているポスターが面白いんですね。ということでね、今週も、東京トイカフェの紹介をしてきましたけども、いかがだったでしょうか。しばらくはね、バットマンの方を説明していきたいと思いますので、引き続き、チャンネル登録と、拡散シェアお願いいたします。それではまた次回よろしくお願いいたします。